こっちの生活はどうだ？順調にいってるか？ええ、でも実は最近いろいろ考えてしまうせいか、なかなか夜寝つけないんですよね。なんだ、もしかしてホームシックか？どうなんでしょう。ただ引っ越しをしてきたばかりで、物も少ない部屋にいると少し不安になるんです。まあ前のお店にいた頃は毎日が忙しくて心細いと思う暇がなかっただけかもしれませんけど。まあ住む場所も働く店も変わったんだ、不安になるのも無理はないさ。はい、桐生さんはどうです？ホームシックになったりしますか？俺はあまり土地や環境にこだわりはねえな。どこにいるかというよりも何をするべきなのかが大事だと思っている。そして今はやるべきことが蒼天堀にある。ただそれだけだ。だから特に不安は感じてねえよ。なるほど。桐生さんは置かれた環境ではなくて使命の方に重きを置いていらっしゃるんですね。まあそういうことだ。そこまで難しく考えちゃいねえが、私は放射員のキャストとして蒼天堀で精一杯頑張るのが使命。なんだかそう考えてきたら不安よりも頑張ろうって気持ちが強くなってきました。そうか、いい働きを期待してるぜ、翔子。了解です。もう引っ越しは全部終わったのか？ええ、ちょうど終わったばかりです。荷物が少なかったので割とすぐでしたね。必要なものがあってもこっちで買えばいいかなって思っていたので。なるほどな。そうだ、何か買っておいたらいいものとかってありますかね？自転車だ。この辺りは東京と違って平坦な道が多いから乗りやすいと聞くぜ。安売りしている店も多いからカゴ付きだともっといいかもしれないな。なるほど、それは確かにいいですね。明日自転車屋さんに行ってみようかな。ああ、それに万が一変な奴に絡まれたとしても自転車ぶん回せば返り討ちにできるしな。え？あ、私はおとなしくペダルを漕いで逃げようかな。翔子は休みの日とか何をしているんだ？東京にいた頃はよく散歩をしてましたね。特に目的を決めずに街を歩いて、目に留まった美術館や個展にふらっと立ち寄ったりしてます。ほう、なかなか洒落た過ごし方じゃねえか。ただこの辺はそういう場所が少なくて、代わりに本屋に立ち寄ることが多いですね。本屋？読書が趣味なのか？そうですね、読むのも書くのも好きなんです。なるほどな。翔子が好きそうな本といえば、案外漫画とか好きなんじゃねえか？え？うん？違ったか？いいえ、大正解です。桐生さん、よくわかりましたね。まあな、少し意外な感じではあるが、美術館や古典と言っていたから絵が好きなのかと思ったんだ。おお、鋭いですね。私が漫画好きなことを当てたのは桐生さんが初めてです。家にも結構たくさん漫画があったんですよ。でも引っ越す時に全部実家に送っちゃいました。そしたら床が抜けるって母に怒られまして。ずいぶんたくさん持っていたんだな。ふらふらと本屋さんに入るたびに
何か買ってましたからね。だから今は家に漫画がなくてちょっとつまらないんです。また買い直そうかな。キリエさんはどんな漫画がお好きですか？そうだな、強いて言うならギャグ漫画が好きだ。細かいことは考えずに読めるのがいいな。わかります、わかります。忙しい時ほど癒されるんですよね。私もギャグ漫画好きなんですよ。頭を空にして心の底から笑えるから大好きです。なんだか今日は俺の知らない証拠をどんどん発掘している気がするぜ。そうですか？もしかして漫画を描いたりもしているのか？実はそうなんです。まあ下手の横好きレベルなんですけどね。よくわかりましたね。漫画が好きだということが表情から伝わってきたから、もしやと思ったんだ。パーフェクトクイーンだった頃の仮面みたいな笑顔の何倍も、今の証拠はいい顔してるぜ。キリュウさん、うちの店ではずっとそういう表情でいてほしい。ギャグ漫画を見てる時のような笑顔でな。はい、ありがとうございます。私頑張りますね。